とことんとこいとうとアシスタントのくちゃんです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は6月の25日金曜日になりますね。今日も朝からやっていきますよ。ロザリアンアラルイエーイ、初めてのバラの開花にテンションが上がる時がある。はい、ありますよね。初めてお迎えしたバラの苗の開花、その開花の時はテンション上がりますよね。はい、先日ですね、皆さんにご紹介しました大義のおめかきでご紹介しましたセセラギ、大義からベーサルシュートがニョキーンと出てしまって、これダメっていう動画出しましたよね。その動画のセセラギちゃん、いかがでしょうか。開花しておりますよ。つぼみもたくさんつけておりますし、ちょっともう唾液からベーサルがビヨンって出てる時にはもうあまり元気がありませんでしたけども、唾液のベーサルシュートをちょきっと切った後、乳酸菌をあげたら元気になりましたよ。なかなか乳酸菌もいい感じだと思います。はい、ニョキニョキっといっぱいつぼみをつけてくれておりますよ。こちらのせせらぎは僕の無農薬栽培の友達のひろまるさんにいただいたバラですよ。いかがでしょうか、この紫がかった綺麗なバラ、香りはどうでしょう。あー、ほのかに甘い香りがします。うん、とってもいい感じだよ、けいちゃん。うわ、ほんとだー、あー甘い、甘いよね、けいちゃん。ほのかに甘い香りがしますよ。とても綺麗なバラです。はい、そしてこちらのニョキニョキっと出たベーサルシュート、ただ捨ててしまうにはもったいないということで、僕刺しましたよね。プシップシッと刺し木やってみよう。あれ、片方枯れてますけど、片方なんかこれうまくいってません。片方はダメでしたけども、もう片方はなんだか小さな新芽出してますね。もしかするとノイバラの挿し木がうまくいってるんではないかと思われます。ここ、はい、上の方ちょっと枯れちゃってますので、ちょっとカットしときましょうかね。よいしょ、あれ、はい、こんな感じでカットしておきましたよ。なんか今日テンション上がっちゃって、いつもとパターンが違いますけども、はい、あー、このせせらぎの開花にとってもテンション上がってしまいましたけども、はい、今日はこのせせらぎいい感じに育ってくれたのは乳酸菌のおかげかなと思いますので、乳酸菌できてきておりますので、そちらの方を他のバラたちにも散布して元気をもりもり出してもらっていこうと思います。そして香りのバラも咲いてくれておりますので、少しずつカットして香りを楽しんでいこうと思いますので、本日も最後までご視聴よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。
はい、こちらが僕がいつも自家製で作って散布している乳酸菌です。こちら作って1日目はこんな感じ、2日目はこんな感じです。そしてこう蓋を開けるとプシュッと言いますね乳酸菌が、はい、発酵している状態。こちらプシュッと言いますね。そしてこうやっておりますよ、毎日1回ずつ。こちらはもう10日ぐらい経っております。もうほとんどプシュッとは言いませんけど出来上がった状態ですね。はい、こちらの出来上がった乳酸菌を今日は散布していこうと思いますよ。はい、6リットル上ロナで600ミリリットルずつ入れて薄く散布していこうと思いますよ。6リットル上ロナで600ミリリットルずつ入れてさーっと散布していこうと思いますよ。あー、まずパイ香りがしますよ。あー、とっても甘酸っぱいです。ん、おう、キックゼイって感じですね。トコさんまた飲んだー乳酸菌飲料の独特のあの甘酸っぱい香りがします。はい、じゃあこちらの方を散布していこうと思いますよ。10倍に薄めたものはこんな感じの色をしてます。うん、香りはうん、さっきよりもだいぶ薄まってますけども、まだ甘酸っぱい良い香り。うん、味はもうだいぶさっきより薄いですね。うん、すごい飲みやすくなりました。10倍に薄めると。ここにレモン汁とか炭酸とか入れて飲んでる方もいるみたいですよ。はい、ではでは早速散布していきましょう。はい、ウルオンプランターに曲げていきましょう。その自動給水器にも上げていきましょう。では今日も香りのバラカットして楽しんでいきましょう。こちら小さめですけども、黒どもね、綺麗に咲いてくれてますよ。はい、そしてこちらアンドレ2番花始まりだしましたよ。そしてこちらの漆黒のバラジョセフィンブルース綺麗です。エイボンも咲いてくれました。はい、そしてクリスティアーナですね。とても綺麗に咲いてくれてますよ。はい、そしてこちらですね、ローズポンパドゥール、いいですね。そしてなんと、はい、口なしの開花が始まりましたよ。はい、綺麗に咲いてくれてます。シャーニマーも綺麗に咲いてくれておりましたよ。
曲がりも咲いてくれました。そしてヘレンも綺麗です。いやークーちゃん、今日もたくさん咲いてくれたね。よかったね、トコさん、ほんとよかったよね。もうこんな6月の後半になって綺麗なバラたち頑張って綺麗に咲いてくれておりますよ。乳酸菌のおかげかな、きっと。そうだね、徳さん、乳酸菌パワーが効いてるね。そうだね、こちらの今日はクリスティアーナ綺麗に咲いてくれてますよ。はあ、香りもとっても爽やかです。ティーの香りとダマスクも混ざる。そしてこちらのクロードモネ、絞りのバラ綺麗ですよね。ああ、香りも最高です。クロードモネとってもいいです。そしてこちらジョセフィンブルース、もう赤というよりは黒に近いバラですよね。ああ、ダマスクの濃い香りがしますよ。まさにバラといった香りです。あーね、いい香り。そしてこちらのエーボン、こちらの子もまた鮮やかですよね。鮮やかな赤、はあ、とってもこの子もダマスクとティーのいい香りがします。そしてこちらもアンドレですね、黄色いバラ。あー、この子もティーの香りが最高。まさに黄色いバラ独特の香りがします。そして今日この隣、あー、ローズポンパドゥール様、うー、最高最高。フルーティーな香りがしますよ、ローズポンパドゥール様。今日はマーガリンも咲いてくれておりましたよ、香りのある中輪系。あー、いい香りです。とっても爽やかないい香りがします。そしてこちらヘレンですね。ヘレンも綺麗に咲いてくれました。あー、ヘレンも本当に爽やかな、それでしてそれでいて甘い香り。うん、この子もレモンに似てるかな、ちょっと爽やかな。ヘレンもいい香りがします。そして今日はバラではないんですけども、さっきから香っておりますこちら、はい、口なしですね。口なしの香り、皆さん香られたことありますか？半端ないです。もうの香りをもうバツンと超えてきますね、この強さ。はあ、いい香りです。口なしのこの本当に6月の終わりのこの初夏ですね。ああ、夏が始まるなーっていう感じの香りですよね、口なしの花。いよいよ夏の始まりの香りがしますよ。はい、バラ以外にもこういう口なしとか植えてありますよ、僕の庭。いかがでしょうか。はい、今日も綺麗に咲いてくれました。あー、もうとってもいい香りです、口なしを交えて。あー、もう今日も香りのバラのまさに異業種交流や、業種交流や。なんだそれ。はい、本日の動画いかがだったでしょうか。ダーギからのベーサルシュートをカットしたせせらぎ、頑張って復活して咲いてくれてましたよね。綺麗に開花してくれたのでとっても嬉しいです。あの子はなかなかちょっと最初のうちは代議にやられちゃって成長が悪かったんですけども、初めての開花を見れてとっても今日は嬉しかったですよ。
乳酸菌が効いてるのかもしれません。この6月後半になってこれだけの花が綺麗に咲いてくれてますので、のこのこ乳酸菌効果出てると思いますよ。はい、ではでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうねー。また見てねー。ジブリスキー千と千尋の神隠しに出てくる顔なしでした